か。いただきまいただきます。ーす。うまそう。家で食べるハヤシライスって違う味がしない？違う。なんかいろいろなエキスが入ってる。カレーみたいな味しない？なんかちょっと酸っぱい味する。でも美味しい。うまいよ。家で食べたら失敗っていうかもね。家でやって失敗かもしれんけど、家で食べるのとより美味しい。美味しいって不思議やね。なんかそ